俺は普通の中小企業に勤めるサラリーマン。妻の妙子は小さな町の歯科医院に勤める歯科医師だった。妙子は収入は多かったが、労働時間も長く、帰ってくるのがいつも遅かった。俺の会社はそんなに給料は高くないが、ホワイト企業で残業はほとんどなく、いつも割と早く帰宅できていた。なので、俺が家のことはすべてやっていた。妙子はもともと家事が得意ではなかったので、いつもやってくれて助かると喜んでいた。俺は妙子が喜んでくれるのが嬉しくて、毎日料理を作って妙子が帰宅するのを待っていた。あまりに遅い時は先に寝てしまうこともあったが、基本的にはいつも起きて待っていた。妙子は帰ってご飯を食べたら風呂に入ってすぐ寝てしまうが、少しの時間一緒に過ごせるだけでも幸せだった。あなたが作ってくれたご飯、本当においしい。妙子はいつも嬉しそうに笑顔でそう言いながら食べてくれた。子供はいなかったが、平穏で幸せな結婚生活だった。妙子は美人で頭もよく、いつも自信に満ち溢れているような人だった。周りの友達からは逆玉とからかわれたり、あんな美人で金持ちの女性と結婚できていいなぁ、と羨ましがられたりしていた。しかしある時、妙子はひどく疲れた顔をして帰ってきた。歯科医院長がもう高齢だったので、娘に院長の座が引き継がれたそうなのだが、娘が院長になってからかなり体制が厳しくなったとのことだった。なんかすごく細かいことまでいろいろ言われて、本当に疲れるわ。妙子は以前よりも遅く帰ってきたり、朝早く出て行ったりすることが増え、日に日にやつれていった。そしてイライラしている時も増えた。ちょっと、洗濯物洗ってないじゃない。ごめん、うっかり忘れてた。何よそれ、テレビなんてのんびり見てる暇あったらちゃんとやってよね。ごめん。俺は急いで洗濯物を始めた。家事は俺の仕事という感じだったし、妙子が職場でストレスをためていることは分かっていたので文句は言わなかった。しかしだんだん毎日のように妙子が俺に怒るようになってきて、俺もだんだん嫌になってきていた。ある日、また俺がテレビを見ている時に帰宅した妙子が、ねえ、玄関の靴をちゃんと外に向けておいてっていつも言ってるじゃない。なんでそんな簡単なことできないわけ？と言ってきたので、今からやるよ。やればいいんだろ？せっかく今いいとこなのに。と少し言い返してしまった。すると、うるさいわね。私の方が仕事頑張って稼いでるんだから、家のことはちゃんとやってよ。それができないならあなたと一緒に住む意味ないわ。離婚しましょう。その言葉を聞いて、俺の中で何かがプツッと切れた。ああ、そんなこと言うんだったら分かったよ。離婚しよう。妙子は少し驚いた顔をしていた。きっと俺は離婚したくないと言うと思っていたのだろう。しかし俺の中ではもう限界だった。妙子と過ごす幸せな時間はもう苦しみの時間に変わっていた。翌日、離婚届を取りに行ってサインをし、妙子に渡した。はい、これ書いて出しておいて。そうして俺たちはそのまま離婚することになった。俺は荷物をまとめて二人で暮らしていたマンションから出て行き、少し離れた町で安いアパートを借りて住むことにした。
俺は一人暮らしを始めてからすごく楽だった。別に洗濯してなくても怒る人はいないし、料理だって毎日しなくてもいい。靴だって脱いだ後に揃えたりしなくてもいいのだ。やったー、俺は自由だぞ。俺はもう全く家事をしなくなった。仕事から帰ってきたらコンビニで買ってきた夕食を食べながらテレビを見てだらだらと過ごした。そして休みの日は休みの日でゴロゴロと寝てばかりいた。しかし最初は自由で快適と感じていた一人暮らしだったが、毎日のように一人で飯を食べることにだんだん寂しさを感じるようになってきた。寂しいのが嫌で、週末は仕事が終わったら同僚や部下を誘って飲み歩き、ベロベロになって帰宅した。次の日は二日酔いでぐったりしていた。普段は何もしない妙子だが、俺が二日酔いなど体調を崩しているときは、水を持ってきて、大丈夫？と声をかけてくれたことを思い出す。風邪をひいたときも、忙しい中でお粥を作ってくれたりした。俺たちはどうすればうまくいったのかな。今頃妙子は何してるんだろう。なんとなく今さら自分から連絡することもできず、俺はそのまま一人で今まで通り仕事に通い、平凡で特に何もない人生を歩み続けた。周りの友人に再婚はしないのかと心配され、女性を紹介されたりもしたが、交際してもあまり長続きせずに終わってしまった。やっぱり俺には妙子だったんだなと思いつつも、何もできずに時は過ぎた。それから20年の月日が流れた。俺は60歳で職場を定年退職した。しかし、俺はまだまだ元気だったし、もっと働きたいという気持ちだった。そして、老後の貯金ももっと貯めたいと思っていた。そんな時、近所に新しく激安食堂ができた。オープンから大人気で、学生や主婦、仕事帰りのサラリーマンなどでいつも賑わっていた。俺も早速行ってみようと思い、行ってみると、とても気さくな雰囲気の店長と明るい店員がいて、とても雰囲気がいい店だった。メニューも豊富で、カレーや丼系、ラーメンや焼きそばなどの麺系もあった。そしてみんな200円から300円という驚きの安さだった。量もたっぷり入っている。こんなに安くて大丈夫なの？俺が店長にそう声をかけると、大丈夫ですよ。お金がない人にも食べてもらいたくて、あえて激安にしてるので、と答えが返ってきた。店長は以前は普通の大手チェーンの飲食店で働いていたそうだ。しかし、不景気で失業者が増える世の中なのに、自分の働いている店で出す商品の値段が上がっていくことに疑問を感じ、何か自分にできることはないかと思い、一念発起したそうだ。確かに世の中不景気なのに物価は上がっていく。食べるものくらい安くて美味しいものを思いっきり食べたいと思う。俺は豚骨ラーメンを頼んだのだが、ラーメン専門店なのかと思うくらい美味しかった。ふと壁を見ると、スタッフ募集と張り紙が貼られていた。俺は妙子と暮らしていた時に料理は結構していたので、料理の腕には自信があった。店長、俺、ここで働こうかな。料理の腕には自信があるんですよ。お、本当かい？店長は嬉しそうだった。今はちょっと忙しくて話せないから、じゃあ今度面接に来てよ。そう言われ、店長と連絡先を交換した。そして俺はお腹いっぱい食べ、いい再就職先が見つかったなぁと思いながら、
幸せな気分で店を出た。その時だった。俺と入れ替わりで入ってきた女性とすれ違った。その女性は俺の幸せ気分とは正反対の不幸オーラを身にまとっていた。ボロボロの服を着てうつむきがちに歩き、全身痩せ細っていて目はうつろだった。この女性大丈夫だろうか。そう思って顔をよく見たら、なんだか見覚えがあった。そして次の瞬間、俺の元妻である妙子だと気がついた。妙子、お前どうして？俺は驚いてそう言った。すると妙子は俺を見てびっくりして目を見開いた。あなた。20年ぶりに出会った妻がまさかこんなことになってるなんて。あんなに才色兼備で自信に満ち溢れていたのに、なぜこんなボロボロに？俺は信じられない気持ちでいっぱいだった。それから俺はまた妙子と一緒に店に入り、妙子の隣の席に腰掛けた。店長が少し不思議そうな顔で俺の方を見ている。妙子は肉野菜炒め定食を頼んだ。食の好みが変わってないようだ。肉野菜炒めは昔俺が妙子によく作ってあげていたメニューだった。俺はもうお腹いっぱいだったが、餃子だけ頼んだ。妙子、お前どうしてこんなところにいるんだ？昔は定食屋とか行かなかっただろ？そうね、昔は行かなかったわ。だけど今はお金がなくて、たまたまこの店の看板を見つけてきたのよ。そうか。歯医者はもうやめたのか？それから妙子は辛そうな顔をして今まであったことを語り始めた。離婚してから10年経った頃、妙子は働いている歯科医院の院長と喧嘩をして辞めてしまったらしい。そして今まで貯めてきた貯金をはたいて自分で歯科医院を開業したそうだ。しかし最初の2、3年はうまくいっていたのだが、その後近くに大きな歯医者ができてしまって持っていかれてしまったらしい。それから売り上げがどんどん落ちていき、廃業になってしまったという。また他の場所で開業できればよかったのだが、その資金はなかったそうだ。そして歯医者しか経験がないので、今更他の仕事に就くのも難しいと考えた妙子は、他の歯科医院の面接を受けてみたらしい。ところが、自分が以前辞めた歯科医院の院長は、前の院長も含めて歯医者業界ではかなりの権力者だったため、どこにも受からなかったという。それから妙子はどうしたらいいのかわからず、精神的に病んでしまったそうだ。うつ病を抱えながらも、なんとか日雇いで清掃員をしながら、ボロアパートでずっと生活しているとのことだった。そうか、お前大変だったんだな。大変だったわ。自信に満ち溢れていた堂々とした話し方も変わって、妙子の中からすっかり自信が消え失せているのが感じられた。定食を残さず食べ終えた妙子は、じゃあ私仕事があるから、そう言って席から立ち上がった。ちゃんと食べろよ。そう言うと妙子はかすかに笑って、大丈夫よ、と言って去っていった。それから数日後、俺は激安食堂の面接を受け合格した。そしてすぐに働き始めた。もともと料理が得意だったので、仕事は難なくこなすことができた。サラリーマンよりこっちの方が向いているかもなんて思っていた。数週間後、また妙子が店にやってきた。俺がいたからもう来ないのではないかと思ったが、また来るということは、
俺のことが嫌いではないんだと思いほっとした。ただ安いから来ているのかもしれないが。妙子が店に入ってきた時に、俺は調理場からいらっしゃいと元気に声をかけた。妙子はびっくりして俺を見ていた。そして次の瞬間、笑顔を見せて席に着いた。だいぶ痩せこけていて、服もボロボロだったが、やっぱり妙子は美人だなぁと思った。その日も妙子は、こないだと同じ肉野菜炒め定食を注文した。俺は妙子のことが心配で、大盛りにして店員に渡した。そして店長に、実はあの人は俺の元妻なんです、と話した。店長は、ああ、前一緒に食べていたから奥さんなのかなとは思ったんだけどね、とあまり驚かずに答えた。俺が代わりに食事代を払ってもいいですか？ああ、別に構わないよ。俺は妙子のことが心配だったので、たとえ安くてもおごってやりたかったのだ。会計の時に妙子がお金を払おうとしたところ、店員が、須藤さんからもういただいているので大丈夫ですよ、と答えていた。妙子はカウンターの方に来て、おそらく俺にお礼を伝えようとしていたが、俺は調理場の奥に隠れて出て行かなかった。俺の姿が見つからず、諦めて妙子は帰って行った。それから数日後、また妙子が店にやってきた。俺は妙子がまた来るのではないかと思い、妙子に渡す荷物を大きな紙袋に入れて準備してあった。荷物はカップラーメンや缶詰などの保存食や新しい洋服だった。妙子が食事を終えて出て行くときに、俺はレジに行って、会計はいらないから、あと渡したいものがあるからちょっと外で待ってて、と伝えた。妙子は不思議そうな顔で外で待っていた。俺は店の奥に置いてあった紙袋を持ってきて、妙子に渡した。妙子は紙袋の中身を見て、ありがとう、こんなにたくさん、と言った。妙子の目には涙が浮かんでいた。よかったら、好きそうなもの入れておいたから。本当にありがとう。私あなたにひどいことしたのに。そう言って涙を流した。俺は胸の内から溢れてきた思いを口にした。俺、妙子のことずっと忘れられなかった。20年ぶりに会えて嬉しかった。だけど、妙子がこんな風になってるなんて思いもしなかったよ。ちゃんと生きていけるか心配だ。私もあなたのこと忘れられなかったわ。なんであんなひどいこと言っちゃったんだろうってずっと後悔してたの。俺たちまた一緒に住まないか？え、いいの？もちろんさ。俺は今一人でアパート暮らしだから、そこに来てもいいし、二人で住むならもうちょっと広い家に引っ越そうか？妙子は嬉しそうな顔をして、はい、あなたがよければ、また一緒に暮らしましょう、と言った。それからしばらくして、俺たちは再婚し、また二人で住むためのマンションに引っ越した。昔二人で住んでいたマンションほど高級ではなかったが、俺たちは十分快適に過ごすことができた。昔よりも一緒にいられる時間は多くて、のんびりと過ごせる。20年経ってもまた巡り会えるなんて、俺たちはきっと運命のパートナーだったのだろう。昔は俺だけがやっていた家事も、妙子は率先してやるようになった。休みの日は二人で一緒に料理を作ったりして楽しい時間を過ごしている。こんな幸せな老後が来るなんて思いもしていなかった。また妙子に巡り会えて本当によかった。俺は本当に幸せだ。
これから短い人生だが、今度は何があっても精一杯妙子のことを支えていこうと思う。